こんにちは、青木美沙子です。今はパリにおります。今回はパリでニナスさんとのコラボの撮影をしに来ました。そしてこちらはなんとパリ本店になります。はい、ということで今回は島村さんとニナスさんと私のコラボのお洋服だったり、あと雑貨類、そしてこんなに可愛いバッグなどを作ったので、ぜひ撮影の様子に密着したのでご紹介していきます。それではどうぞ。胸元についている可愛らしいワンピースになっています。こちらのワンピースなんですけど、袖のところ、そしてお腹の部分すべてゴムになっているので、サイズ調整しやすく、とっても楽なワンピースになっています。でこちらのリボンなんですけど、取り外しすることができるので、斜めにつけたり後ろにつけたり、いろんなところにつけたり、あと頭につけたりとかもできるので、取り外していただいてカスタマイズすることもできます。で私は今パニエなしで履いているんですけれども、パニエなしで履いていただいてもシンプルに着ることもできるので、通勤通学にも着ていただけるワンピースになっています。で後ろがボタンになっているので、かぶりで着るタイプになっています。とっても可愛らしくて、リボンの取り外しができるので、カスタマイズすることができるワンピースになっています。こちらのワンピースは2色展開になっています。生地がね、ちょっと大人っぽい系のカラーと、あと可愛らしいピンクの2色展開になっています。こちらは前開きになっていて、かぶるタイプになってるんですけど、後ろがゴムになっていて、袖の部分もゴムになっているので、かなり着やすいです。でこちらは、ブラウン系の小物と合わせてみました。こんな感じです。頭物もブラウンのサマーベレーで、こちら靴、そしてバッグもブラウンでまとめると結構大人っぽい印象になると思います。私は今パニエなしで履いているんですけど、パニエなしで履いていただいてもとっても可愛いと思います。はい、こちらカットソーになります。カットソーは襟がついていて、とっても可愛らしいデザインなんですけれども、こちらリボンが取り外しできるようになっています。で白はニナスさんとのオリジナルのもので、黒の方はこんな感じでオリジナルのものになっていて、取り外しができます。でパフスリーブになっていて、この袖の部分ゴムになっているので、すごく着やすくなっています。私は今回ニナスさんとのコラボでスカートを出させていただいたんですけど、スカートと合わせて黒黒だったり、こちらのスカートリバーシブルになっていて、実は裏側がギンガムチェックになっているので、ギンガムチェックのスカートとしても着れますし、リバーシブルのスカートになっています。そしてちょっと膨らむので、パニエ代わりとしても使うことができるスカートになっているので、いろんな用途で使っていただけるスカートも発売されるので、ぜひカットソーとスカートで合わせていただけたら嬉しいです。はい、こちらカットソーになります。こんな感じで3色展開になってるんですけど、黒とピンク、ピンクはくすみ系のカラーになっています。それと白の3色展開になってるんですけど、こちらもパフスリーブになっているところがポイントです。でこちらゴムになっているので、いろんな方に着ていただけます。ロゴもさりげない感じなので、今回のはスカートと合わせていただいても可愛いですし、こう中にねジャンパースカートなどを着ていただいて
ブラウス感覚で着ていただくこともできます。今回のスカートなんですけれども、私が履いているのはこちらブルーカラーなんですけど、ピンクカラーもございます。ピンクカラーはこうリバーシブルに、どれもリバーシブルになってるんですけど、こっち側にしてパニエ風に履くこともできますし、このままねチュールスカートとして履いていただくこともできます。で、先ほど着ていた黒いチュールスカートを裏側というかは、銀河チェックのスカートになっているので、両面で履くことができてとっても楽でとっても可愛いです。で、ウエストがゴムになっているのですごく楽に着ることができるスカートになっています。ぜひね、いろんな形でスカートとして履いていただいたり、チュールスカートとして履いていただいたり、もちろん中に履いてパニエ風に、パニエとして使っていただくこともできるので、ぜひいろんな用途で使ってみてください。はい、ということで、みなすさんと島村さんとのコラボのアパレルをご紹介してきました。パリでのね、撮影の映像もちょこちょこ出てきたと思うんですけど、パリの街並みにも合う感じのお洋服がたくさん出来上がりましたので、ぜひぜひ皆さんにチェックしていただければと思います。私的なイチオシは、パニエにも使えるリバーシブルのスカートがすごくいろんな用途で使えるので、とってもおすすめです。そしてこれからインスタライブなどもやらせていただくので、ぜひそちらもチェックしてみてください。それでは、バイバーイ。